いや、清水しみ子だ。今日はここ、東京上野のアメ横に来ている。今回のお目当ては、みんな大好き、地下食品街。まるで東南アジアの市場に迷い込んだような異空間で、魚介をはじめとして日本ではなかなかお目にかかれない様々な食材を手に入れることができる。内部は撮影禁止なので残念ながらカメラは困る。さて、今回買ってきたのはこちら、台湾産冷凍ティラピア。解凍したものがこちらになる。ティラピアはアフリカ原産のカワスズメ科の魚で、日本でもモザンビークティラピア、ナイルティラピア、ジルティラピアの3種が各地の温泉地や南西諸島などに外来種として定着している。今回購入したものは体高が高く口が小さいこと、また尾びれの縞模様などからナイルティラピアと思われるが、台湾ではモザンビークとナイルの交配種なども養殖されているため、多分くらいに留めておこう。さて、このティラピア、日本ではタイの代用品として導入されたという経緯があり、泉鯛と呼ばれていたりもする。今回は言うほどそんなにタイに似ているのかというところも見ていきたいと思う。さて、今回はどう調理するのかというと、チンジャンを作ります。中華風の酒蒸しといったところで、タイやクエなど、肉厚で食べ応えのある白身魚の旨味を引き出す料理だ。この個体は内臓、エラ、鱗は除去済みなので、早速このまま調理していこう。まずネギを細切りにしていく。包丁研ぐのサボってたのと手袋のサイズが合ってないせいでやりづらい。同様に生姜も細切りにしていく。ティラピアには味が染み込みやすいよう両面の皮目に十字の切れ込みを入れていく。そして先ほど細切りにした生姜の半分を副香に詰めていく。臭み消しに青ネギを鍋に敷き、その上に下ごしらえしたティラピアを乗せる。本来は鍋の中にさらに蒸し皿を入れて蒸すものらしいが、めんどくさいので今回は直入れしていく。チンジャン結構キノコを具として入れるのだが、今回はブナシメジを。そして生姜の残りを上に乗せたら、紹興酒を振りかけていく。そして蓋をして弱火で15分ほど蒸していく。今回直火で焦げやすいので途中様子を見ながら水を少量足していこう。蒸し上がりの直前頃から別の鍋でごま油を強火で白い煙が立つまで熱しておく。さて、無事蒸し上がったようだ。ここからが調理のクライマックス。最初に細切りにしたネギを乗せ、全体に醤油を垂らしていく。本来は中国醤油を使うが、今回は九州の甘い刺身醤油で代用する。そして先ほどの熱したごま油を全体にかけたら完成だ。お上がりよ。さて、すでにネギと醤油が焦げためちゃくちゃ美味しそうな香りが漂っていて、私の腹が限界を迎えている。ここで台湾産のティラピアに合わせて台湾の飲み物を用意した。こちら、黒松刺しと書いてヘイソンサースーと読むらしい。いざ開封。うお、ものすごいシップ臭。
ルートビアなんかと同じような香りなんだけど、こっちの方が強烈に感じる。さて、では食材に感謝を込めていただきます。うん。美味しい。これは結構タイっぽいですよ。食感といい、味といい。非常に食べ応えがあっていいですね。タイの代用品として期待されていたのも頷ける味だ。そしてヘイソンサースー行きましょうか。うん、やっぱりルートビアよりスーダン強烈ですね。ルートビア以上に好みが分かれそう。そしてルートビアは比較的後味がすっきりしてるのに対して、こちらは、苦味というかなんというか、ものすごく後を引く感じですね。あれだ、昔ポーションってあったじゃない？あの青い瓶の FF のやつ。あれとルートビアと咳止めシロップを混ぜたような感じ？チンジャンにヘイソンサースー、エキゾチックな香りが口の中に広がって、まるで台湾の繁華街の喧騒や情景が頭に浮かぶようです。行ったことねえけど。待てよ、タイっぽいってことは頬肉は、と思ったけど、そこまで発達してないですね。でもやっぱり歯ごたえは強いですね。皮目はタイより分厚くて弾力があり、なんというかコラーゲン感が強いですね。結構沖縄の皮とかで取れたやつは、特に皮目にドブ臭さ、いわゆるゲオスミン臭が蓄積してると聞きますが、この個体に関しては全くそういうのがないです。多分ちゃんと養殖され、下処理されたものだからでしょうか。はい。ハラミ肉を食べていて気づいたんですが、浮き袋と血合い、つまり腎臓が腹腔内に残ってますね。前者はともかく、後者はかなり臭みの原因になる部位ですが、どうだろうか。いや、全然臭くないぞ。スーパーで売られてる大衆魚なんかと比べても全然臭くない。生姜をしっかり腹に詰めたのが効いてるっていうのもあるだろうが、冷凍前にしっかり処理されてる感じの臭みのなさかな。あまりにも美味しくて、そうこうしてるうちに完食してしまった。ごちそうさまでした。皆さんもアメ横に行く機会があった際には、ぜひティラピアを買って食べてみてほしい。それでは。